おはようございます。みくみんです。今日から2日間、浦和区第一期修了合宿ということで、2日間泊まり込みでいろんなゲームをやって、いろんな企画をやって動画を撮影しようという、そんな感じです。現在出発日1日目、朝午前7時台です。はい、浦和区普段の撮影も1日で、9時集合っていう感じなんですけれども、今日はちょっとそれよりもより早い集合となります。ちょっと東京の奥地に行きますので、はい、こんな感じで今回はメイキング的な感じで、旅番組的な感じで撮影もしていこうかなっていうことなんですけれども、あれですね、まず最初の見どころというと、ぶっちゃけ浦和区メンバー遅刻常習犯がね、何人かいますので、彼らが遅れずにたどり着けるのかどうかみたいなところをまず駅で確認していきたいなと思うんですけれども、はい、そんな感じで出発したいと思います。行ってきます。宿最寄り駅に到着いたしましたが、早速ですね、私リーダーのアミくんを発見いたしましたが、アミくんは何やら非常に真剣に何かを、気づかれましたね。どっち口から降りればいいかわからない。今地図探してるんだけど見当たんなくてさ、ちっとも見つからないということですね。終わりましたね。待ったよ、じゃんけんで、じゃあどっち行くか誰が遅刻するのかという、まあそこだよね。そこだと思うんですけれども、ね、いやメリアンがね、なんか先発して外を散歩してるっていう。あ、そうですね、メリアンは来る。メリアンは来ますね。ツイッター情報だと一市コパも同じ電車で向かっているという情報が入ってますね。地味にね。そうなんですか。なんでこれ折り合いっていう何の集まり。地味にあれだった、順記の返事がないんだよね。とりあえずどっち口からか分かんない。そう、西口か東口が分かんないんだ。やばいね。さあ、第二村人発見です。メリアン、おはようございます。グッドモーニング。グッドモーニング。早くないですか。そうすか。どうしたんですか。いや、登山に行くみたいな。ね、楽しみにしてたんで、早起きしちゃいました。あ、もう行ってきた。いや、行こうと思ったけど、やめてた。どこにですか。ジブリの地球堂のあるロータリーまで行こうと思ったんだけど、山の上だから。あ、山なんだ。時間的に余裕だと。また、今度来ます。そうなんですね。今回待ち合わせをしているのが、聖蹟桜ヶ丘駅という、ジブリの耳をすませばの舞台となったとこなんですよね。聖蹟桜ヶ丘、ちょうど後ろに書いてあった。そう、皆さんもぜひ胸キュンな聖地巡りに来てください。なんか旅番組っぽい。ちょうど桜も咲き始めて。あ、マジで、桜ヶ丘だもんね。そっか、もうね、季節的にはいい感じですね。さあ、待ち合わせがですね、今日8時40分なんですが、現在8時31分、集合人数3人というね、現状ですけれども。おはようございます。一気に3人増えました。2倍になった。よかった。
純喜、健人、そして第2期メンバーなる、おはようございます。ケントちゃん髪型がいつもと違うんじゃない？違くない？いつも通りいつも嘘ペタンとしてる。寝起きモード寝起きですわ寝起きですわ眠いですよ。純喜寝てるんじゃないかっていう噂だったんだけど。なんとこで私とアミくんの間で。なんでだよ濡れ衣だった今日誰か遅刻すると思いますか？エコですねまずエコでしょうね。エコ遅刻か。あ、と言っているところにフラグ立てて。おはようございます。おはようございます。あ、ひっそりとライフが。おはようございます。寝起きテンション。間に合いました。意外でしょ。純喜真っ先にエコに行く。まあ、あと5分ですけど誰か遅刻すると思いますか？カムイ。カムイってやついたな。カムイやばい。カムイやばい。別にそういうの求めてなかったけど大丈夫。あれですよ、待ち合わせ時間1分前となりました。これはまずいんじゃないの？あいつ10分遅れだ。おい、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 だからな。じゃあ、刈り込みで頭丸めてもらって。すいません。お前何遅れてんだよ。今日一番お前ゆらゆらゆら揺れんのやっとりづれえだろ。ケント囚人キャラ。ケントがおにぎりって初めて知ったんだけど。だってお菓子じゃん。食べ物かぶりはもうあれなんじゃないの？ NG の意見。NG かな。ケントは。これは何 NG か。これ何の。アミくんどうよ。ケントはね。あのほっぺたに米つける。あ、これお弁当つける感じね。あれと差別化を図るんだよ。お米つかねえし。さあ食べ物食べ物食べ物米粒つけてる。それどうなのって。しかもケントと大福出てくる順番近いでしょ。別プランでお願いします。別プランでお願いします。垂れてるよ。股間から垂れてる。あ、これね。これだから金網をしのぼっていこうと思ったらなんか尖ってるやつ。ファッションじゃねえんだ。そうだからもう客出しの時とかもパンツ見せながらもう。あ、大福組長見てる。そういうところないから。それ正解だよね。私本当だよ。何それ。何え、ちょんぎった。すごい。絶対その方がいいじゃん。あ、これかわいい。あ、すれば裏返しても綺麗。ここを V にしたい。そこ V にしたい。V にしただけで俺にちょっと合うよ。これ普通にちょんぎった。すごい寂しい。T シャツをね、あのこっち向きに着た時に首が締まるなって思って切ろうかなって言ったら今ライフがハサミを貸してくれたんで着まーす。おい、ドラゴンストップ。ドラゴン
リングイン。そう。この辺しかね。この辺。うん。もう失敗する未来しか見えない。ちょっとなんか思い出す。これね、服着るってちょっと考えらんないよね。行き過ぎじゃないそれ。ハサミ渡したの。それは行き過ぎだよ。今は V ネックの状態。それはそうね。いや大丈夫、ちょうどいい、多分。ちょっと待って。終わり？着やすくなるね。え、そのまま？え、それだけ？え、うん。え？予想と全然違った。予想と全然違った。割れる。横ちゃん首。横ちゃん首破れて。ちょっと開放的になった確かに。俺たちが想像してたのとちょっと違った。ポロポロシャツみたいな。ポロシャツ。そうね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 。せめてそうね。襟がついて。本当。何してますか。今トライアスロンをねこれからやるんだけど。それのポイント振り分けを考えた。ほう。トライアスロン。トライアスロンですか。どうですか、勝てそうですか。いや、あのですね、人狼で無駄にカムイさんが俺のこと煽るんで勝てる気はしないんですよね。種目にはエセゲーが入ってますけれども、はい、剣とか吐くエセゲーですか。エセゲーはそうですね、そうですね、あの楽しみだな、ケントちゃんのエセゲー。お題を、ね、あのお題をね、その割り振られたとしても、はい、僕くらいの画伯力があれば余裕ですよ。船橋さん、トライアスロンで宇田枠最強決定戦ですけれども、最強になっちゃうんじゃないかな。これ僕最強になっちゃうと思う。ちょっとちょっと突っ込んでよね。あんまり自信ありませんけど頑張ります。やっほー、大福だよ。大福はゲームがあんまり得意じゃないけど、たくさん頑張ろうと思います。みんな応援してね。おい、俺はいいか、俺はな、いつ、何時、どこでも、誰の挑戦でも受けてやるからな。おい、おい、いいか、おい、おい、ドラゴンゲートのな、おい、なんだ、おい、あいつら、おい、なんだ、おい。誰もわからない。どうも、なるです。何キャラ？そんな。引っかき回してやる。この合宿をもって宇田子を卒業されるそうですけれども。はい、と最後に優秀の意を飾りたいと思います。笑っちゃう。10、アミ君除くと12人のプレイヤーが今回参戦するわけですが、そうね、優勝予想とか入れときますかね。そうね、じゃあ優勝予想しちゃおうかな。うん、あのね、あの いわゆる知能系の頭いい系の人たちはね、あの作詞作に溺れるって俺は負けると思ってるの。結構運の良さで生き残れるような人間が1位に輝くのではないかというところで、ズバリメリアン。おー、3人。そうですね、1位メリアン、2位、大福、で3位に、うん、純喜。ほう、なんかリアルだな。大福ギャンバラで結構簡単に死にますから。あ、そうだ。買えますか。いやでもね、エセゲーで結構ポイント稼ぐんじゃないかな。なるほどね。メリアさん、メリアさん画伯だけど人に伝わるかっていうとちょっと。メリアンの根拠はない。じゃあアミ君がこの人間競馬をピタリと当てたら。人間競馬言うな。人間競馬ピタリ当てたら、じゃあなんかそうだな、春巻き買ってあげるよ。すごいな。そこのイオンで100円じゃない。200円。どうぞ。ご視聴誠にありがとうございました。ありがとうございました。はい。ありがとうございました。こんばんは。うまそう。豪華です。すみません。
ご飯とお味噌汁忘れてたんですよ。わかりました。ありがとうございます。やったやったぜ。やった人たちとお吸い物。ご覧ください。美味しそうなポークソテーですね。いや、格差ないよ。いや、見てくださいこれね。わー、こんなに分厚い。これどれぐらい分厚いと思いますか？これぐらい分厚いんですね。いや、座りながらやれ。こんなの食べたことないですね。立ちながらやるグルメ番組。見てください、こっち。これは一体何なんでしょうか？見たことがありませんね。未知の生き物かもしれません。生き物が食べられるなんてね、ぜひ一度はおいでくださいよ、ここね。いや、見てください。おお、とて。ダイイングメッセージでしょうか。この人は何を伝えとしてたんでしょうね。もうとてもついていけないとか言おうとしてたんですかね。ダイイングメッセージを書いた方の辛い気持ちが手に取るようにわかります。見てください。途中からちょっと水谷ゆきさんだと思う。一個ずつです。一個ずつですね。私は今日これだけで済ませたいと思います。それでは席に着きましょう。お疲れ様です。ご飯はあるんでおかわりできますね。あ、はい、ありがとうございます。それでは皆さん、おててのシワとシワを合わせて、アスロン残り1種目ですけど、いや厳しい戦い強いられてますね。これがまあギャンパラで勝てなかったんで、ギャンパラ勝つつもりだったんですよ。だけどね、勝てなかったんで最後エセ芸術6でこれ苦手なんですよ。あら、おっとあれどこのパーツだけど、なんとかなんとか奇跡を起こしたいと思いますよ。お楽しみ。スタッフさん、どうですかね。私はエセリーは自信があるのです。なぜならデッサン教室に通ってたから。おイエーイ。トライアスロン、はい、残すところあと1種目ですけど、はい、どうですか。いや、ちょっとね、一番心配な、いや、一番自信のあるエセリーがラストなので、とりあえず俺の感性を見せつけるぞと。大福どうですか。はい、再開争いをする人です。おなるべくもうちょっと点を取っていきたいと思います。頑張るぞ。現在3位、そうですね。勝てそう。いやー、まあ、最後のエセゲーがね、私とってもまずは、あれ、まあ、その皆さんの交流するそのいや、スタメトグラフィティがね、そういうものの基準を私が待ってますので、画伯グループだったね。ケントと一緒のチームじゃなかったら大丈夫。わかんないけど、基準を作ると赤点のデドリン亀画伯、はい、現在最下位だというふうな情報が入ってますけれども、そうなんですかね。やっぱりそうでしょう。いや、もうしょうがないです。心当たりあるので、エセゲー、まあ、みんな自信あるって言ってますけど、みんな嘘ついてるね。俺こそが自信あります。なので逆転しますから、楽しみにしてください。頑張ってください。はい。それ完全に同じ顔。それ完全に、それ完全に、こっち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 、いろんな人の顔がバッキリ折れちゃう。行ってきます。行ってきます。重たいのにも割と耐えられる。エコバッグ、行きましょう。後ろ段差、段差ですよ、はい、エレベーターで行かない。その通りですね。これ4階なんで、ね、エコのエコバッグやで。いや、はい、だからなんだ。いやー、よいしょよいしょ。
私ね、本当に忍者で心が折れて本当に後悔してるのよ、うん、これ撮ってるの？撮ってる撮ってる、懺悔タイム、アフタートーク、ハイパー懺悔タイム。いや、やっぱギャンパラで勝てなかったのが痛かった。コパロンチーノ強いもんね、普段ね。でもね、初めて赤青以外の陣営を引いた、うん、あ、裏切りだった、うん、あ、あれか、凶暴か、逃亡者だから、ね、うん、早く誰か撃ちたかったんだけど、うんうん、裏切り撃たないようにと思ったらね、誰が裏切るか分かんなくてな。なるほどね。とりあえず一人誰かさ、うんうん、やっとけばさ、あとはもう裏切りがさオープンしてバンバンやっちゃえばさ、そうだね、いけたのにさ、裏切り分かんないと立ち振る舞いがね困るね。まあでもね、賭けるのもいいから言っとく、言わなきゃダメだったな。それで裏切りで死んで、俺も死んでも面白いもんね。バンバン最悪だよ。いやでも危ないよ、大丈夫よ。いや長かったね。ギャンパラ両方とも長丁場だった ね。いやね、みんな勝ちにいってるからさ。そう、ガチなんだよ、本当にガチで。ポイントの上手とかガチな、交渉の時間のかけ方がね半端なかったね。マジだもん。いやトライアスロン楽しかったね、楽しかったねと言いつつ今再開決定戦を、ね、会場ではやってる最中で、我々は買い出しに来ています。しています。これからですね、はい、お酒をたんまりと買ってくるということを、ね、お酒ですか？お酒です。お酒お好きですか？お酒飲みますよ、バリバリの、うん、あの日本酒、焼酎、ウイスキー、何でもござれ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 。一方、エコちゃんは？私、ギコですね。おう、ギコです。飲むと寝ます。そして再開。はい。よっしゃー。よっしゃー。圧倒的すぎるだろうか。オッケー。はい。お疲れ様です。いや、人体来るぜこれ。はい、おいしいやべ。おいしいやべ。これもおいしいよ。ちょっと待って、お茶2個しかない。いや、手汗でもダメだよ。手汗でダメだ。いや、お口直ししたいんだけどさ、まだ7個ぐらいあるんだよ。カメさん、全部終わったら、私が食べちゃった。アミくん、たくさんも出しちゃった方が。手汗だ。どうでしたか、今日のトライアスロン。いやなんだかんだね、あの6時間ぐらいで取り終わるかなって思ったらね、賞味10時間ぐらいやってんだよ。10時間ぐらいやってたね。本当にね、トライアスロンよりきついんじゃねえのって、あの3人に至ったらトライアスロンよりきついなっていうのがね。チェルシーおいしいよ。アミさん、はい、油断してはいけませんよ。出演していないからって油断してはいけません。あなた今朝の競馬予測、人間競馬予測覚えていらっしゃいますか？おっと、はい、アミさんの予想、あ、ワースト1位が、いいえ、ナンバーワンメリアン、ナンバーツー大福で、ナンバースリーが純喜ということで、ナンバースリー純喜当たってるじゃん。ナンバースリー純喜確かに当たってますが、ワーストワースト3に上位予測2人が入っているというので、これはただごとじゃないですよね。カムイさん、カムイさん、これただごとじゃないですよね。本当だよ。どうしましょうかね。本当だよ。どうしてやりましょうかね、これ。あのこれあるけど、あ、どうする。それカムイの当て戦じゃねえかよ。新しいサルビアキあるんですね。じゃ ここからは番外編ということで、取れねえんだよ、墓。なんで俺はそんなことをしてしまったんだ、おい。ね、10時間前の俺に言ってやりたいよ。ほんとだよ。打倒に予測しとけって。普段強いプレイヤーはこねくり回すぎて勝てないとおっしゃいましたね、アミさん。もう普段強いプレイヤーだらけじゃねえかよ。お前ら、それでいいのか。俺が思うにね、アミ君がね、下手にね、なんかメリアンさんとか大福さん予測しなければね、変にやる気出さずに済んだんだよ。さっき策に溺れるって自分のこと、自分だったね。
なんだよ本当に。いくつ食うよ。いや誰が決めるんですか。2人外したから2つ、うん、あ2つ確かに。あ2人外し、まあいいや。ボケそろばに外した。何て言おうと思ったのか、念のため念のためお伺いしましょうか。2人外して1人当てたから2-1で1でいいんじゃない？2だな。2で済むな。その代わり2はちゃんと食べきらないとダメよ。ね、分かったよ。じゃあ噛んで舌の上に乗っけてちゃんと食ってやるよ。噛まないとダメ、噛まないと。噛んだらなかなかね、降りてくね、下に、ね、うん、知ってる。ロケしてるから、ね、知ってるから。いただきます。これね、知ってるからね、今が動かねえよ。頑張れ、頑張れ、いった、いった。噛むよ。噛んでからだ、それ。あっ。怖いさ。クッて噛むじゃん。唾液がクッて出るわけじゃん。で、その噛んだところから唾液のサルミアキとかグエッて混ぜるわけじゃん。もうダメだよね。この中乱気流だよ。飲み込めない。いやもう口の中に入っちゃったから助けらんねえからさ。セサミストリート。